はい、こんにちは、グリードです。今日は久しぶりの筋トレ動画、月に一度行っているゲーマーゴートレでございます。最近主に格ゲー界隈の人たちと月に1回その筋トレをやってるんですけど、今日は武田さんと N 綿さんの3人ですね。ちょっといつもね 4,5 人なんですけど、今日はちょっと少なめの人数でした。今日の筋トレメニューは、まあ胸と背中なんですけど、まあこういうゴートレの日って大体胸か背中とかが多くなってしまうので、なんかいつも同じメニューな感じがしてしまうんですけどね。まあ次回あったら、まあ足トレとか肩トレとか腕トレとか別のところをやりたいなと思います。まず1種目目は、ちょっとケーブルのフライから、そのやっぱりジムで普段できないようなことをちょっとやりたくて、このベンチを使ったケーブルのフライですね。僕その胸のねちょっと手術をしまして、あんまりこう胸に関しては重量を上げずにいかに刺激を与えるかっていうところでずっとやってるんですけど、まあ、ウォーミングアップも兼ねて、ちょっとたまにはねこうやっぱケーブルから入るというか、ウォーミングアップも兼ねてで、やっぱりフライからたまに入ると結構刺激が変わったりするんで、まあ大体メニューは2ヶ月1ヶ月に変えたりしますね。はい、まあ、同じインクラインでやってますけど、もう僕のね広すぎるおでこ全開でございますね。もう地平線みたいな感じになってますけど、まあ、結構このね、ジムだとねやっぱりいろんな人がいるんで、こういう風にベンチ使ったりっていうことがねできないのでね、こう今回こうレンタルジム借りたから、こう広々と勝手にベンチを使ってできちゃうっていうね、非常にこれ良かったです。まあ、ケーブル、普通のケーブルってまあこう体重を、ね、ベンチ使わず立って行うんですけど、まあ、自分の体重でこうグッてね、引っ張ったりもするんで、こういう風になんだろうな、全ての重量が、ね、ケーブルの重量が胸に来るってのはなかなかないなと思ったので、結構新鮮で良かったですね。次は背中いきます。胸と背中を交互にやっていくっていうスタイルですね。まあ、結構、まあ、王道というか、そういう割り方なんだけど、こう血流が前と後ろにどんどん移動するんで結構辛い感じではあるんですが、今回このラットプルダウンね、上から引くやつなんですけど、まあ心のジムがねちょっと、設備がなかなかなところがあって、ここねラットプル、この足がね全然うまく固定できなくて、ほとんど浮いてるというか、全然うまく引けないような感じでした。あとすごく滑ったりとかね、なんかベンチも細かったりとか、なんかいつも以上にちょっと重量が上げられないというか、体が固定できないので上げられないから、ちょっと重量を落として引いてます。今回の筋トレは高レップな日に、高回数の日にしましたね。ちょっといつものような、種目とかも重量とか同じ重量でできなかったので、ちょっとまあシンプルに回数を多めにした特別な日って感じの、種目にしましたね。次ちょっと前、ケーブル前からやるのやってみたいってことで、みんな、このワンハンドの、ケーブルのやつですねプーリーローとかローイングル系のやつ、あのねこう両手で持つグリップがなくて、普通絶対あるんですけどね、ここなくて、だから両手でできないからちょっと片腕でやりました。これ36キロぐらいでやったけど、背中はもっと上がりますね。全然軽かったですね、さすがに。まあワンハンドっていうと、まあ普通両手でやるんだけど、まあ両手の重量が余裕になってきたら結構上級者もね、片手でやったりするみたいなんですけどね。まあよりこうストレッチがかけられるんで、結構やっぱりいいかもしれない。まあ僕も普段ジムでやったりしますね。で次、最後、大体基本3セットから4セットやってるんですけど、最後はちょっと手をこう回転させながら引く。こっちの方がいいかもしれない、ワンハンドは。よりストレッチと収縮ができるような感じがするので、せっかくだったら片手でやるんだったら両手でできないことをやるのがいいと思います。まあ、結構回数どれも10回以上。まあ大体ね、いつもメモを、筋トレの種目はメモを取って、回数もメモを取ってるんですけど、まあこの日はちょっとね、あんま重量もついてるジムではなかったので、まああんまメモは取らず、回数多めにとりあえず追い込むって感じですね。
はい、次また胸に戻ります。でベンチプレス、ベンチプレスはね、手術して2年半以上やってなかったんですけど、最近ちょっとやってるというか、まあこういうレンタルジムはマシンの胸のトレーニングがないので、こういうレンタルジムの時だけベンチをちょっとやってるんだけど、重い重量は持たないようにします。だからね、70キロ持っても80キロかな、じゃないとね胸が開くかもしれない本当に痛く、たまにね無理すると痛くなっちゃうんで、本当に6割ぐらいのパワーで追い込む、重量で追い込むっていうようにしてますね。だからこれも70キロぐらいかな。まあフライやった後なんで、結構もう胸はパンプして疲れてる状態なので、その上で軽い重量で追い込む、まあある程度まあ筋肉はつきますよ。まあそのもっとね重い重量上げた方がもちろんつくとは思うんだけど、まあこれだけ手術してもね、この重量でしっかりとフォームして追い込めば筋肉ある程度つくとは思いますね、やっぱ。で、まあ足も上げてます。まあ重量が軽いんで別に足使わなくていいかなっていう感じで。まああんまり無理、もう本当にあと3回4回いけるかもしれないけど、ちょっとやめました。で次、ウエイト前から引いたんで、最後ベントオーバー。本当は僕、そうだね、ラットプルの後にベントオーバーをやるので、いつもより重量が落ちてますね。だからケーブル系、僕多分最後デッドリフトとかケーブル系は最後の方にするかな、前から引くのね。ベントオーバー本当は2種目目に普段通りやった方が良かったなって感じです。今日は重量はちょっといつもより落として、まあ引ける分だけ引くって感じですね。最後、まあ、インクラインのプレスかな。で、ここのジム、ダンベルが22キロしかなかったんですよ。軽い。さすがに、手術した僕といえど軽いので、結構回数を多めにしました。まあ、高レップデーだね、本当に。やっぱりね、高レップな日をたまに入れるのはすごく僕はいいなって思いますね。全然いけます。手術する前は、ダンベルプレス40キロとかでやってたんですけど、まあ今は怖いな、30キロでちょっと怖い。まあ30キロ12回、15回ぐらいはできると思うんだけど、あんまりそれ以上上げるのちょっと怖いなって感じではあるっすね。いやー、もう筋トレしてる時の顔はもうおでこも何も気にせず、すごい顔で引いております。あ、押しております。まあ今回の、筋トレは以上のこの3種目ずつ。なんですけどね、結構1時間半で一気に追い込んだで結構つらかったですけど、まあ胸基本的に最近はこんな感じかな。胸と背中に関しては、あとは足の日にデッドリフト入れるんで、そこでより背中にも入れたりとかって感じですかね。まあ、今回メンバーがちょっと少なかったんですけど、また次回会った時で、結構普段 5,6 人でやったりしてるんで、またその時しっかり動画撮ろうかなと思います。今日はちょっと軽めの紹介でした。というわけで久しぶりの筋トレ動画、こんな感じで僕普段筋トレもしてて、いくつか動画も上げてるので、よかったらそちらも見てください。それではお疲れ様でした。